ジャクソン・スルーネック、アーチドトップ、最高です。SLA39 という品番がついてますが、うん、要はソロイストのアーチッドトップ、キルテッドメイプルトップというギターなんですが、はい、さあいかがでしょう。スルーネックのギターだなって感じですよね、うん、しっかりこう芯が1本通ってる感じで、
ぱボディがしっかり振動してるなって感じは生音で弾いてもすごく伝わってくるんでいいですね。ネックも幅がしっかりあって薄すぎてこうちょっと不安な感じとかも全くないですし、さすがジャクソンって感じですね。やっぱりスルーネックらしいこの剛性の強さ、うん、感じますね、うん、持った時にもう感じますね。それはね、それとあともうちょっとサウンドの話いっちゃうと、ピックアップがこれダンカンのブリッジポジションがダンカンディストーションで TB6、 ね、TB6 か。ネック&ミドルが SSL6、はい、これは要はコールピースがスタッガードしてない普通のフラットなタイプのシングルコイルです。はい、ピックアップのチョイスもすごくいいんじゃないかなと思いますね、このボディに。なんかあれですね、 SSH の配列なんですけど、うん、ハムバッカーのジャキジャキ感があるおかげで、うん、全部一つながりになってるというか。そうですね、まとまりがいいっていうか、クリーンでも歪んでてもしっかりそのセレクターでサウンドが変わっていく、でどこもこう使える印象だったので、でも好印象ですね。あと大橋さん、これセレクターが SSH で、うん、5A で、想像するような一般的な配列じゃ実はなくて、はい、組み合わせがちょっと特殊な感じで、うん、一番こっちでブリッジ側のハムで、一個こっちでミドルとブリッジの内側ってことですね。でここがちょっと意表をついたというか、普通これってミドルの、ね、シングルなんですけど、このギターはここでネック側とブリッジのアウト側ってことですね。シングルコイルミックスってことですよね。そういうことですよね、うん、ここがすごく特徴があって好きな感じでしたね。最初そのミドルの単体がないのどうかなと思ったんですけど、もうちょっとこうキャラの濃いサウンドになってるのですごく良かったです。でここでネックとミドルのミックスで、こっちはネックの単体ってことですね。このサウンドはちょっと真ん中のこの組み合わせか、これはすごく良かったですね。ネックのちょっと丸い感じと一番外側なんでね、一番ブライトな感じがすごくよくいいバランスでミックスされてて、なかなか聞いたことのないサウンドでした。さっき言った通り、はい、SLA という品番で A はアーチドトップの A ということで、まあ、ボディのそのアーチの加減、うん、とても美しいですよね、うん、こう抱えてもストレスがないというか、あとゴールドパーツとすごくそのフィニッシュの感じがあって、うん、木目も綺麗に出てますし、すごく高価なギターって感じですね。ジャクソンのゴールドロゴもかっこいい、うん、これ目立ちますよね、ヘッドのね。